ちゃう。同じやつの新しいやつ。こんばんは、よろしくお願いします。簡単に自己紹介させていただくんですが、私たちは普段社会人アカペラサークルジュークボックスというところで、声だけで演奏するっていうことを普段してるんですけど、その中で知り合った、ピアノカホンボーカルの藤井台風というバンドを、組んで活動しておりまして、今日はピアノの藤井さんがちょっといないんですけれどもはい、2人で台風として、夫婦でやってきましたので、ちょっと楽しみにしていただきたいと思います。この人らが台風。そう。どんなもの藤井さんが。そうなんです。夫婦だらけなんです。ごめんね、一人で。まるちゃんは梅ちゃんの動画だ。若いで。1曲目なんですけれども、ブルーボーンさん、来るたびにちょっとそちらのポスター気になってまして、ミューハンさんが、作詞作曲したひまわり提供したひまわりっていう親父連れてこうか、親父。親父喜ぶか。ここの近くやん。近くですね。泣いて喜ぶで親父。アドさんがとても好きなので、今日は1曲目ひまわりを歌わせたらと。泣いて喜ぶ親父。それは前田さん動画撮って大西さんに送ったら。大西さんに送るわ。ほんまに。ちょっと待って。動画撮るけど。そこの。そう、そこの。ごめんなさい、小太郎さんがね。もう自慢しまくってる2人です。そう。好きなのに悪くないと素直に喜べない私に夏の日の海見ながら走っていれと笑いかけた太陽が照らしすぎても涙が枯れるまで寄り添い合う支えてくれたひまわりのように咲いてでも仰いで笑ってただまっすぐなあなたのようになりたい臆病な私も少しだけ背伸びした光の差す方へ歩いてゆこうもしいつか生まれ変わる時だけでもまた私がいいそうやって迷いもなく答えてしまうあなたが好き太陽が沈んでしまっても照らしてきらめいて輝いてるあなたがいれば明日を迎くような日は星を見上げて泣いて強くなれない私のままにして不器用な夏の日も愛しさで溢れるように光の差す方へ歩いてゆこうどうしたって無茶なことだってあるけどゆかり散った一瞬が私の信じる夏の大三角
えやばいね。あれみどりちゃんこの前アカペラで流しとったしじゃあそうなんや、もうごめんな、もう小太郎さん、小太郎マスターがね、なんかもう自慢してね、みんなそう来るお5人ぐらい客さん、でなそう来るお5人ぐらい客さんにでね、アカペラで聞き全部ましたよなんか一元さんで来た人とかにも自分がポンみたいに言ってすごいやろう、すごいやろう言ってこれ楽器使ってないんで言って口だけで言おんでいやそれすごいみんなに見せてます、ごめんなさい、すいません。どこでやるんですかどこいろんなとこであ、そうですね。香川県内で活動しております。はい。2曲目に2曲目に行きたいと思うんですが、2曲目はバックナンバーさんの僕が今できることというちょっとマイナーな曲ですよね。アルバムかなんか。確か。しっとりしたバラードなんですけど、ちょっと歌詞が結構ストレートに響く歌詞かなと思うので、はい。では聴いていただきたいと思います。水分はね、大丈夫。歩いてきた道は楽しいだけじゃなかったな。だけど思い出し笑えるのなら今が幸せということだろう。毎日少しずつより良い自分になるためきっと誰もが悩んでいるのだろう。答えのない問いかけに今も僕らは優しい人に支えられていつの間にやら誰かの分まで生きなきゃいけない気がするけど涙も汗も一人分しか流せない。だから自分の思うように僕が今できること
聴いていただきました。はい、最後の曲はですね、あったっていくね。あブルボンさんとか、僕ラフォンテーヌさんとかその辺の出入りをしてるんですけど、そういうところを入るたびにやっぱオリジナル曲っていいよねって話を毎回するんですよ。で、ちまちまちょっと僕が曲を書いて、僕は指摘センスがないので妻に書いてもらってっていうのをこのようにしているところなんですけど。編曲を、今日は何ですか、ピアノの藤井さんがにやってもらって、ピアノの藤井さんにやってもらって結果めちゃくちゃ難しいコードになるっていうのがでちょっと恨んでるんですけどでそんな曲をちょっと一つ用意してきたのでどうでしょうか。じゃあ藤井台風で作りました記念日という曲をお聴きください。赤色のスカートがほらひらひら街を染めて今年もあなたとまた出かけるのポケットから取り出した買いたての缶コーヒー二人分け合って並んで歩いたこの時が続けば幸せなのにとそれがあの頃をふと思い出すあ行かないで
ピッチがもうめっちゃ正確やね。そうやね、すごいんだよ。ほんで、すごいね。ちょっと安心したもん。ちょっと悔しいやろ。ファームセット、どこへ変わったかわからんように詳しいよ。前田さんが好きだもん。そう。で、ラフォンテーヌで一緒になって、もうナンパしたい。ファームセットがそれでたまに椎名林檎になるしな。